よう開けよう。どうやって開けたらいい？こうで。めっちゃ綺麗じゃん。まだあるよ。よいしょよいしょ。あっちでも音する。響いてんだよ、山にきっと。違う、反射してるかも。すごい。かわいい。今もそれがよかった。そう。かわいかったね。なんであれ。なんであれ。人がいるね。桜みたいな、お花みたいな。あー、すごい。絶対顔だった、あれ。すごい綺麗。すごい。ね、こんな時期に花火見られると思わなかったね。ちゃんを撮ろう。すごい。
マスク外す。いけ、はい。ちっちゃい。ちっちゃい。あ、いけるいける。あと少し来るか。木花すごい。いけるか。ああ。かわいい、蝶々みたい。ねオッケーオッケー。完了完了。すごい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 。
1年ぶり2年ぶりぐらい見たかも。見た？だってもうずっとできてないもんね、花火なんか。花火大会とか綺麗だったね。大満足。ね。